印象的なリューサのシーン、映画で一度は見たことがあるんじゃないでしょうかね。登場人物が徐々に砂に沈んでいく姿は恐怖をかきたてます。まあサラサラとした音は ASMR 味がありますけどね。映画の世界では一人で流砂に落ちたら一発で死ぬお約束になっています。しかし実はこれ大きな嘘だったりするんです。皆さんの屋外サバイバルにも関わる問題なので早速暴いていきましょう。科学者が流砂を研究した時、流砂は時間の経過とともに硬くなっていく性質を持っていることが分かりました。ただちょっとした動きで硬さが失われるので注意ですけどね。過度な負荷がかかった流砂は瞬時に液状化することが分かっています。しかし縁に向かって泳ぐ最中、体は全く沈みません。人間の体は密度が足りないのです。流砂は多くの場合、水ときめ細やかな砂か粘土が混ざり合ったもの、これと比べると人間の密度は半分しかありません。ですから鋼鉄のスーツをまとったヒーローでもない限り落ちても騒ぐ必要はないんです。最大で沈んだとしても腰回り程度まで。この時胸には多少の圧迫感を覚えるかもしれませんが、体は浮いていきます。とはいえ流砂が再び硬くなってしまうと抜け出すことは難しくなります。この場合流砂の粘度が高まるため、より多くの力がないと動けません。流砂に足を踏み入れてしまった場合は、まず第一にリュックなど重い荷物を身につけているならば、それを体から離します。靴も脱げるといいですね。流砂が液状化するまでには1分くらいがかかると見られているため、即座に後ずさることで回避することもできます。しかし気づいたらハマっていたという場合には、大きな歩幅で歩くことは避けましょう。映画の人物たちは落ちると大声で騒ぎ出し、仲間が一生懸命引っ張って助けてくれますよね。しかしこれをすると体にかえって危険です。足は回すように動かし、周りに空間を作ります。こうすることで水が隙間に入り込み、足を抜けやすくさせてくれるのです。ポイントはゆっくりそっと行うこと。腰よりも上が沈み始めたら、背中を反らして背泳ぎの姿勢に近づけます。こうすることで体が沈み込むことを避けることができます。そのまま背中で浮かびながら足をゆっくりと抜きましょう。足が自由になったら腕を使って背泳ぎの要領で縁を目指します。縁にたどり着いたら体を転がして地面に這い上がってください。また流砂の危険が高い場所を歩く際は、杖を持ち歩くのも一つのポイントです。行く手の地面が沈むかどうかを確かめながら進むことができます。はまってしまった際にも横に渡すことで背中を支えることにも使えます。ちなみに流砂は流砂よりも密度が高い物体も浮かせる性質を持っています。例えば密度が 1.5 倍ほど高いアルミニウムも、そのボールを流砂を再現した容器の上に乗せた際、沈むことはありませんでした。容器を軽く揺すった時も沈みません。ボールが沈んだのはかなり強く揺すった時でした。ですから流砂に現金を落とした時は、長いトングなどを使って流砂に触れずに取り出すと安全です。ふう、やっと抜け出すことができましたね。ではお次は恐ろしい蛇にまつわる嘘。オオアナコンダは世界最大級の蛇の一つ。メスの方が大きいのが一般的ですが、映画のアナコンダはさすがに大きすぎます。長さ12メートルというのはやりすぎで、実際は10メートルが最高記録。体重は400キログラムほどでした。そもそもメスの体長の平均は5メートル程度。湿地帯や流れの遅い川を好み、アマゾン川やオリノコ川流域を主な生息地とします。コンストリクターに分類され、毒は持たない代わりに体で獲物を絞め殺します。アナコンダのハグをかいくぐって歩き続けたあなたは、突然毒蛇に噛まれてしまいました。でも大丈夫でしょう。映画では確か毒を口で吸い出して、あとは何事もなかったかのように旅を続けるんですから。いいえ、これも嘘。この昔ながらの方法は効果がありそうでいて、良いことは一つもないんだそうです。毒蛇に噛まれた際、毒は荒っぽい注射を受けたかのような状態で皮膚に入ります。そのため毒は皮膚の下にとどまるのではなく、リンパ系にまで到達します。そうなると口で吸い出すことはできません。仮にそれができたとしても、口で毒を扱うのは危険です。飲み込むこと自体は危険ではありませんが、口や胃に傷ができている場合には、そこから毒が体に入る恐れがあります。
またそのまま歩くのもよくありません。じっとして毒が回るのを防いだ方がいいでしょう。傷口は洗わないように。医師たちは処置をする際、髪跡で蛇の種類を特定しようとします。また服も着替えてはいけません。とにかく体を動かすことを控え、毒が回らないようにします。なんとか病院に間に合ったあなたは医師たちに助けてもらいました。しかしその病院には黒幕の男が待ち受けていました。男はハンカチにクロロホルムを数滴垂らすと、それをあなたの鼻に当て、そして何も起こりませんでした。これも映画の世界の嘘。映画のクロロホルムは相手を即座に気絶させる薬品として登場します。しかし実際のクロロホルムはそこまで早く効果が出ません。効果がようやく出始めるのは高濃度にさらされた状態で5分以上経った時。しかも数滴は全く高濃度とは言えません。クロロホルムは全盛期に使用されていた麻酔薬で副作用の多さが問題でした。その結果、新たな麻酔薬の登場とともに使われなくなっていったものです。黒幕から走って逃げたあなたは窓のない行き止まりの倉庫にたどり着きました。でも大丈夫、まだダクトのハッチがあります。体を中に押し込めれば大丈夫なはずでしょう。ところがこれも嘘。換気用のダクトは非常に狭く危険な場所で中に入ることができたとして、あらゆるフィルターにファン、その他の障害物に阻まれることになります。また内側は鋭い金属が露出している場合もあるため、これも危険です。また多くの場合、ダクトは人の体重を支える設計になっていないため、そのまま転落してしまうことにもなります。黒幕はあなたを捕らえ飛行機に連れ込みました。じゃあこうなればスカイダイビングで脱出だ。さようならだベイビーと、あなたは飛び出しながら決め台詞を言おうとしますが、実は人は落下中に喋ることはできません。時速 200km 級の風を顔に受け続けることになるため声が出せないのです。スカイダイビングの際にジェスチャーで意思疎通を図るのはこれが理由です。着地したあなたは中世のロンドンにいました。しかし待ってください、なんかみんな清潔感があるような。映画のイメージのために中世の人々は悪臭と汚れにまみれていると誤解されています。入浴は金持ちの習慣で、それも年に数回程度だったのだと。しかし実はこれも嘘。中世ヨーロッパにおいて体の悪臭は罪であると考えられていました。そのため人々は豊かさに関わらず清潔でいるよう努めていたのです。お金持ちであれば風呂桶でお湯をたっぷり使うことができました。貧しい人も濡らした布で体を拭いていました。また公共の入浴施設やサウナも流行していたと伝えられています。中世の人々は古代ローマの頃と同様に、このような施設に入浴と社交を求めて集まっていたのです。例えばイギリスのバースは入浴施設で栄えた町です。国中の人がそこへ天然の温泉を求めて集まったのだといいます。